こんにちは、デリッシュキッチンです。抹茶チーズケーキを作ります。オレオ9枚をビニール袋に入れ、綿棒で細かく砕きます。溶かしバター 40g を加えてよく揉み込みましょう。クッキングシートを敷いた型の底に敷き詰め、冷蔵庫で1時間ほど冷やします。ボウルにクリームチーズ 200g を入れ、柔らかくなるまで混ぜます。砂糖 60g を加えて混ぜ、生クリーム 200cc を加えて混ぜ合わせましょう。薄力粉 30g と抹茶大さじ1を合わせてふるい入れ、切るように混ぜます。レモン汁大さじ1を加えてさらに混ぜましょう。型に流し入れ、平らにならします。170度に予熱したオーブンで40分から45分ほど焼き、粗熱が取れたら冷蔵庫で 2,3 時間ほど冷やしたら、食べやすい大きさに切って完成です。ぜひお試しください。